こんにちは、マスク・ド・エンデルです。今日は、新しく、エレキベースを、買われた方ですね、一番最初に何をするか、まず楽器を持って構えるということですね。構える、ことからスタートいたしますので、まずそのマスク・ド・構え方ですね。このマスクをかぶった状態で構えるマスク・ド・構え方を、今日はお話ししたいと思います。で、当然これマスクかぶっていなければただの構え方です。さあ、ではですね、まず用意するものというものがありましてですね、まずこのエレキベースですね。エレキベース、こちらは4弦でも5弦でも構いません。もちろんどちらでも大丈夫です。はい、ベース本体があれば、問題ありませんので大丈夫です。さあ、そしてもう一つ大事なものですね。このちょっと足台的なものですね。これ高さなんでも結構です。ちょっとこう足が、右足ですね、置ければ大丈夫かなと思いますので、足台もご用意できたらご用意してください。さて、それでは、具体的なマスク・ド・構え方についてお話ししたいと思います。まず先ほどですね、用意ができた方は、足台を使っていただいて、右足をですね、まず足台に乗せてください。そして、まず楽器ですね、楽器をこのように右足に乗せていただいてですね、そしてこちら側、このヘッド側、ヘッドですね、ヘッド側をぐーっと上に45度ぐらいしっかりと持ち上げてみてください。そしてこのネックと呼ばれるこの部分をさらにグイーンと前に出すと。なのでちょっとこうご自身から見た楽器の位置、楽器の位置というかこのネックの位置がこう体に対して平行というよりは斜めになっている状態ですね。今、こちらからも、カメラで撮っているんですけれども、このようにちょっと体に対して斜めになるというのがポイントになります。さあ、そして今度は、右手ですね。右手、この肘と手首のちょうど真ん中あたりをですね、肘と手首のちょうど真ん中あたりをこの楽器の上のくぼみから外側の方に向かっていって、ちょっと具合がいいところ、こう人と、話をするときにちょっとこう腰掛けて、今日はさあなんていう形でこう腰掛けるような形で手を置いてみてください。そしてこのピックアップと呼ばれる、部分ですね、この黒い棒みたいなところに親指を置いていただいて、でここからポイントなんですけれども、この状態でこの左手が離せるかどうか、ここがポイントです。これを左手をやっぱりこう添えてないと楽器が落ちてきちゃうという場合にはバランスがうまく取れてませんので、しっかりとこう右手をポイントを置いていただいて、そして左手を離せるようにですね、こう叩いたりしてもこう問題なく楽器が安定しているということが重要になります。これがマスク・ド・構え方です。ではまずはこの左手を添えない状態でも楽器が落ちてこないようにですね、をキープできるように、この状態をキープできるように皆さん頑張ってみてください。それではマスク・ド・エンドルでした。さようなら。